9分でわかる、長島一向一揆。7。一方、一揆勢3万は5つの拠点に立てこもります。ところが多勢に無勢。8月3日に大鳥居砦が、12日に篠橋砦が攻め落とされました。大鳥居砦と篠橋砦に立てこもっていた一揆勢は、残りの3拠点に避難しました。1箇所に立てこもる人数が増えたため、完全にキャパオーバー。兵糧の消費が早まると思った信長は、兵糧攻めに方針を切り替えました。